中日の梅津光大投手は、15日のヤクルト戦で、7イニングを投げて8安打3失点し、今季6敗目を喫した。試合は1対4で敗れ、中日は負け越したまま休園を迎えることが決まった。先発として最低限の仕事は果たせても試合に負けたという事実が全て。複数得点を奪われてしまった場面はなんとかできた。悔しさを噛みしめ、梅津は言葉を紡いだ。特に2回に集中して3失点を許し、オスナ選手以外はまっすぐを狙われた。あそこでファウルや空振りが取れないのは、自分の力不足。と語り、唇を噛んだ。3回以降は粘り強い投球で、最速154キロのまっすぐを軸に、スライダー、フォークを織り交ぜて、踏みとどまった。3、5回に対戦した村上にはいずれもフォークで2打席連続三振。意地を見せた。昨年の秋季キャンプ、梅津は立浪監督に呼び止められた。来年は1年間、使う。だから絶対に故障だけはしないでくれ。自分に期待してくれた指揮官の言葉が素直に嬉しかった。なんとか期待に応えたいと語り、今後の奮起を誓った。まだ育成中だからね。梅津がものになるかならないかで来年以降が大きく変わってくるだろう。初回は文句なしの三者凡退だったのに、試合から数分目を離したら3点入ってたのであぜんだった。なんとかできた。まだまだ先発は荷が重いんかな。育成中の選手にはめちゃくちゃアドバイスするしチャンスあげるし優しいよね。ただその壁を越えた選手には厳しい。戸様や福永がハングリー精神限界で地位を築いたからこそ、それを見習わないでくすぶってる選手にはきつくなるよね。若手に対して最初は優しいが、一皮向けたら目線が厳しくなる傾向があるよね。梅津も、今年は通して使ってみる年として期待をかけられてるんだから、来年以降につながるように結果が出ると良いね。今は先発事情苦しいし、なおさら、梅津投手はまだ課題が多そう。まあ、シーズン通しての起用は今年が1年目みたいなものなので、怪我なくシーズンを乗り切ることができれば、来年からはより戦力になってくれそう。